問。私は何も事件が起きない平凡な毎日を送っている自分にコンプレックスを感じています。どうしたらいいでしょうか。答え。何も事件が起きない平凡な毎日を思いっきり楽しんでいきましょう。例えば、ラッキー、今日はキャベツが98円だと思いっきり喜ぶことができます。そして今日はキャベツが98円でお買い得だったんだよと、その嬉しさを誰かに教えることができます。そんなことでいちいち興奮してんじゃねえよと言われることがあっても、めげずに平凡な毎日を楽しむ生き方を貫いていきましょう。誰に何と言われても、平凡な生活から幸せを感じられる自分を誇りに思っていきましょう。そしてそんなあなたを見て嬉しくなってくれる人を大切にしていきましょう。よし。やーい、下手くそ。このようにあなたを下手くそとバカにする人は、何でもうまくやらなければいけないという思い込みがあったりします。そのような人は何でもうまくやらないと恥ずかしいと必死になるので、楽しむことができなくなり、どんどん人生がつまらなくなっていきます。ということで、あなたは誰に何と言われても自分が楽しいと感じることをやり続けましょう。なんだ、そうだったのか。よし、やり続けよう。お前は臆病でダメだな。このようなことを言う人は、自分にも臆病なところがあるのに、そんな自分を受け入れることができていません。このような人は、臆病なところがある自分を否定するためにあなたを攻撃します。臆病なお前はダメな人間だと責めることで、俺にはお前みたいに臆病なところはないとすることができます。ということで、このような人にバカにされた時は、自分をダメだと思わないように気をつけましょう。そして早く臆病なところがある自分を受け入れられるようになるといいねと応援してあげましょう。なんだ、そうだったのか。自分はダメじゃなかったんだ。エバトタケシチャンネル。